次はね、さよりという歌。さより知ってる？お、みんなすごいな、知ってる。はい、さより40センチぐらいの魚ね。そしてこうちょっとこう顎が出て細くてね、薄くてこう中側が銀色でね、波間をキラキラキラと海面をね泳いでいるのが白書お姉様に似てるとね言いますよね。お姉さんってね、白書のお姉さんは3歳上でね、隣の瀬高町、宮山市瀬高町に嫁がれたお姉さんで、先ほどね家族全部で東京に行ったって言いましたけど、お姉さんはね嫁いでいらっしゃる、お嫁に行かれたからこっちにね隣の町の方にいました。そしてね、白紙はやっぱりこう恋しいんですね。お姉さんにね綺麗なお魚を見たら、なんかお姉さん恋しくなったなっていうような歌です。優しい歌です。それでは聴いてください。